今日簡単にもう一度昔の空の説明をしたいんですが、空って別に単なる自覚意識だけです。知ってることを思い出すっていう感覚で聞いてください。なんでだと思います？自分が患者の側だって思ってる。このね、毎春毎春作ってるっていうところを、もう他のことは忘れてもいいので、今日はそこが一番私がお伝えしたいところです。でも今はすごく私は楽しいです。木の毒になります。どういう意識でやるかなんです。マインドの断捨離をしてください。受け入れてあげないと消えないです。単なるプログラムですから。方法はないです。そうなるしかないです。今すぐにここで。所有っていうのはちゃんと自分の名義にするということです。もうお任せってなった時にことが起きるんですね。見えない世界ではあらゆることが起きています。自分の内側からじゃないですか。嫌がるとそこは敵対してきます。本当に欲しいものをちゃんと意識してないとブレていきますね。ここが光ってくれてるのは残りが闇でいてくれてるおかげですね。本当の他力本願って宇宙に頼る、周りに頼る。頼ろうというのは依存じゃなくてお任せするってことです。高速なことを考えますが、そう思った段階でもう起きなくなりますからふざけんなお前って言いたいですけど来るんですよ潰れないよなんか掴む